本日はバーチャル帝国海軍空母信濃の見学ツアーにお申し込みいただきまして誠にありがとうございます。制作者の宮間美園と申します。皆様の前に迫ってきましたのが幻の空母と呼ばれることもある超巨大航空母艦の信濃の姿となっております。全長は266メートル、満載排水量は71,890トンです。皆様、右手の方をご覧ください。こちらの船の形、どこかで見た記憶はないでしょうか。実は信濃は大和型戦艦の3番艦として完成する予定でしたが、すでに戦艦の時代は終わりを告げつつあり、建造途中で空母へと改装されるに至りました。この船の形には大和型戦艦の名残が見られますね。信濃は緑色と濃い緑色で塗装されていますが、これは空母ではなくて輸送船に偽装することを目的とした対潜水艦用の迷彩となっております。しかしアメリカ軍は輸送船も問答無用で撃沈していますので、あまり大きな効果はなかったようです。信濃はそれまでの戦艦から開放式の格納庫となっておりまして、船の外から格納庫の様子を見ることができます。こちらは軍機となっておりますので、あまり見ない方がよろしいかとは思いますけども、もしかしたら海軍の新型機も見れるかもしれません。信濃の搭載機数は47機。巨大な船体から比較いたしますとかなり少ない印象もありますが、これは新型の艦載機が軒並み巨大化していることが影響しているためです。信濃建造中の技師のメモでは合計86機搭載という記述も存在しております。さて、今回のバーチャルツアーでは花号観測機で空の旅へとご案内もいたします。皆様、一斉の背で登場してみてください。はい、お疲れ様です。花号観測機は陸軍ですけれども、細かいことは気にしないでください。皆様、左手の方をご覧ください。あちらの信濃は飛行甲板の下になんと33機砲が搭載されています。あれは空母信濃の初期案の姿となっております。信濃は強靭な防御力と装甲化された飛行甲板を持っており、味方空母部隊のさらに前衛に立ち、洋上基地のような運用を当初は目指していました。しかし、相次ぐ空母の沈没と爆弾の巨大化によって計画は変更され、結局信濃は割と標準的な空母の姿になりました。皆様ご覧ください。さらに左手より新型攻撃機の流星海が迫っております。信濃の最高速力は空母としては遅い27ノットと、大型機の発艦には不安が残りましたが、巨大な飛行甲板によって大型の攻撃機でも運用は可能だったと言われています。信濃の様子がおかしいですね。あれは飛行甲板をご覧ください。新型艦載機の試練海が発艦を行うようです。この状態で発艦することはできるのでしょうか。さすが信濃の巨大さです。試練海も無事に発艦することができましたね。そして空母信濃は実戦で大活躍することはなく、信濃が竣工した昭和19年1944年11月にはすでに日本には空母機動艦隊は完全に壊滅状態であり、乗せるべき航空隊もないありさままで追い詰められてしまいました。そして信濃も竣工からわずか10日後の1944年11月29日、偽装工事を終えるために呉へと航行中に敵潜水艦からの魚雷が4発も命中。竣工を急ぎすぎた信濃は実質未完成状態であり、満足な訓練もしていない中で対応は遅れ、ついに海中に没することになってしまいました。そのため信濃は存在していながらも幻の空母とも呼ばれ、現在では知名度もそう高くはありません。さて、観測機は信濃に着艦いたしました。本日はバーチャル信濃見学ツアーにお越しいただきまして誠にありがとうございました。
信濃のことを少しでも知っていただければ幸いでございます。ということで、こういった分野に興味がございましたら、高評価や番組の登録も何卒よろしくお願いいたします。それではまた皆様、次の動画でお会いいたしましょう。せねせねせな。バイバーイ。